こまる会 TUBE に開講園会長へようこそ。開講園です。よろしくお願いします。今回はですね、イスラエルと日本の真逆のこと。やっぱりね、その国を知るにあたって自分の国と比較することって結構大事じゃないですか。で、僕イスラエルと日本のハーフなんで、大体この日本の文化とイスラエルの文化はもう知ってるのよ。で、その2つを見るにあたってね、マジで真逆なことが多すぎるの。だから今日はその真逆なことを少しだけね紹介していこうと思います。ちなみになんだけど、イスラエルってね、移民の国なのね。で、移民の国っていうのはもう建国してね、70年以上なんだけど、まだ短いと。で、その中に多分いろんな国の人が来てるわけよ、イスラエルに。だから文化っていうのが、一つの文化っていうのがなくて、いろんな文化が混ざり合って、そして今ね70何年も超えた後にやっと一つのイスラエルの文化として文化が成り立ってきたの。で、逆に言うと日本ってさ、島の国じゃない？だからその外国人を日本に入れるっていうことをあんまりしなかった国だから、日本っていう文化がずっと根付いてる国なわけ。もうこれで真逆じゃん。だから今回この真逆なことを見ながら、そのイスラエルと日本の違いだったり、イスラエルについてもっと知ってもらおうと思います。まず一つ目は軽いジャブでいくね。で、一つ目は車線が逆。そう、車の車線が逆なのね。これは日本とイスラエルだけじゃなくて他のいろんな国とも違うんだけど、なんでこれを言ったかっていうと、結構イスラエルから日本に来る人とか日本からイスラエルに行く人が、常にぶち当たる壁なんだけど、日本の人ってさ、右左って見て横断歩道を渡るじゃない？でももしイスラエルでそれをやったら、右見ても左から車が来るんだよ。で、左見たらこっちから車が来るんだよ。だから逆なのね、車線が。だからこの車線が逆っていうのは、最初にみんながぶち当たる壁で、僕も実は国際免許とか持ってて、ペーパードライバーだから運転したことはないんだけど、友達が運転してるのを見ると本当にいつもハラハラドキドキするのね。2つ目、女性のモテる基準が真逆。そう、日本人のさ、モテる基準っていうか、よく聞くモテる女性っていうのは、清楚系、美白の美女じゃない？でもイスラエルって実は本当に真逆なの。イスラエルの場合は色が黒ければ黒いほど美女、セクシー、綺麗って思われるわけね。っていうのは、色が黒ければ黒いほどどちらかというと健康的っていう意味になるの。で、イスラエルにも意外とロシア系とかウクライナ系の移民の人がたくさんいるんだけど、その人たちってやっぱり真っ白なわけよ。ロシアとかウクライナ系だからね。で、本当に綺麗なんだけど、でもその子たちがいつもその日焼けとかをしに行くと、全然焼けない、どうしようとか、肌がただ赤くなるだけなんだけどってみんなよく言うの。っていうのは、本当に色が黒ければ黒いほど綺麗ってイスラエルでは思われるから。でも日本の場合さ、すぐに日焼け止めを塗ったりとかさ、この長いこういう夏でもこの黒い長いのを女性はつけてるじゃない。で、たまにこういうサンバイザーみたいなのもつけてる人いるじゃん。だからそれを外国人が日本で見ると、何これって思うの。なんで焼けたがらないのって、なんでこんなに白いのって思われがちなの。だから外国人が、イスラエル人が日本の人を見て綺麗っていうのは、基本的に少しだけ色黒な人。そうだから、渋谷のいわゆるギャルみたいな人を見ると、みんな健康的だねとかって言いがちなの。そもそもなんでその文化になったかっていうと、イスラエルって海に行く文化がすごく多いのね。だからみんな海に行って日焼けするじゃん。で、日焼けすればするほど綺麗になるみたいな、こういうロジックなの。僕も最初は全然意味が分からなかったんだけど、でも長年イスラエルにいるにつれて、本当に黒い人が綺麗なんだって勝手に洗脳されていくわけね。そうだから、イスラエルの女性はみんな日焼けしたがるので、それは実は男性も一緒で、真っ白な男性よりかは少し焦げ茶色の男性の方が全然モテるわけだから、海に行くと男女みんな軽く海にも入るけど、基本みんな日焼けしてるの。そうで、僕とかは日焼けすぐするんだけど、他のイスラエルの中でもロシア系の友達はただ真っ赤になるだけだから、みんなうわー今日はかっこよくなれなかったって言って家に帰ってくるわけね。3つ目、生活音が真逆。そう、イスラエルと日本ってその生活音というか、生きていく上での音っていうのが本当に真逆なのね。例えば日本で電車に乗るじゃない。そしたら電話の音とか人が話してる音ってあんまりしないじゃん。でもイスラエルって
めちゃくちゃうるさいの。みんな電話で喋ってたり、みんな友達同士で喋ってすごい盛り上がってるのね。で最初は本当に僕日本から来たばっかりの時は本当に迷惑で、でも少しずつ時間経つにつれて慣れてくるんだけど、途中で面白くなってくるのが、電車に乗ってるとイスラエル人が電話喋ってる時に、この人はこういう生活を送ってこういう仕事をしてこういう人と付き合ってるんだってすぐ分かるの。だからプライバシーダダ漏れ、みんなめっちゃ電話で彼女とかと喧嘩してたり、彼女の誕生日何にしようとか友達に相談してたりしてて、だから電車で2駅ぐらい過ぎると隣の人の素性が全部分かるわけだから、それは日本と全然違うじゃない。ただ逆に日本でうるさいって思うのはお店の中。例えばね、お店の中に入るときみんな「いらっしゃいませ!」って叫ぶじゃない。それを聞くとみんなびっくりするの。何これって、外国の人は。で特にイスラエルの人はみんなびっくりするんだけど、でイスラエルの人が僕に最初に聞くのがいつも「いらっしゃいませってどういう意味?」って聞かれるの。だから基本的にイスラエル人が日本に来ると最初で覚える言葉が「いらっしゃいませ」なの。なぜならお店に入るたびにみんなで言われるから。だから「いらっしゃいませって何?」ってみんな言うわけ。そうで、あとはお店とかで例えばオーダーをするとき、最近はピンポンとかは日本にはよくあるんだけど、海外の場合って基本的に静かに手を挙げたりとか、あとはウェイターの人がチップ制だから基本的にお客さんをずっとジロジロ見てるわけね。でこの人今なんか欲しがってるって言ったらすぐ行くの。そしたら好感度上がってチップもらえるじゃない。でも日本ってチップ制じゃないから手を挙げて「すいません!」って叫ぶじゃない。それを聞くとイスラエルはめちゃくちゃびっくりするの。でこの「すいません」って叫ぶ文化が基本的にはないから、だから基本的にうるさいお店って安っぽいお店っていうイメージがイスラエルにあるから、この日本の「すいません」っていう言葉を聞くと何このお店って思いがちなの。でも徐々にみんな勉強していって、最終的にはそのイスラエル人の人も日本に来てすぐ「すいません!」って言うんだけど、でもそこは本当に文化の違いだなってみんな思うの。そして次は祝日の方が疲れる。日本ってさ、祝日はどちらかというと休むためにあるじゃない。もちろんお母さん方とか大変よ。あとお子さんがいる方はね。でそれはなんていうかというと、もちろん祝日に子供が帰ってくるから、日本でもさ、子供が帰ってくると大変じゃない。夏休みとか料理作ってあげたりとかお世話したりとかすごい大変なんだけど、実はイスラエルの場合祝日っていうのは誰しもみんなが疲れるわけ。っていうのはイスラエルって、祝日イコール家族みんなで集まるの。っていうのも、10人ぐらいで集まるんじゃなく、なんなら20人とか30人で集まる時もあるわけね。だからこのいろんな人が来て喋ってで料理とかもたくさん作って、子供同士で遊んだりして、この友達にはこの甥っ子には何を買ってあげて、このいとこには何を買おうとかをずっと考えて祝日を過ごすわけだから、祝日って全然休まれなくって、本当にイスラエル人は苦手なのね。よく日本の人ってさ、祝日意外と家から出ない人もいっぱいいるじゃない。ゴロゴロしたりとか。でもイスラエルの場合はもちろんアクティブにいろんな人が家に来たり、いろんな人の家に行ったりするから、常に動いてなきゃいけないの。ただ日本の人って彼女彼氏さんがいる人ってさ、祝日にデートに行きがちじゃない。日本って祝日に休みがある場合、彼氏彼女いる人はデートに行きがちじゃない。でもイスラエルの場合って祝日には基本的に絶対にデートには行かないのね。っていうのは祝日イコール家族デーだから。みんな日本ではクリスマスとかはデートしに行くけど、イスラエルの場合は家族でいる。もちろんクリスマスはないんだけど、ハヌカっていうお祭りでイスラエルは家の中にいる。あといろんな祝日でも、彼女と旅行行こうとかじゃなくて、早く実家に帰らなきゃっていうふうに思うわけね。そして次、家きれい外汚い。これはなんでこの話をするかっていうと、日本の人ってさ、外ではとっても綺麗好きじゃない。っていうのはもちろんポイ捨てとかもあんまりしないし、ゴミ箱があったらすぐに捨てる。そして、公共の場を汚さないように細心の注意を払うわけじゃない、日本の人って。ただ意外と日本の人の家って僕的にはすごい汚いの。っていうのは、もちろん一人暮らししてる人とか仕事が大変な人ってさ、家を掃除する時間なんてなかったりするじゃない。だからもちろん最初にいろんな荷物とかが積み重なっちゃったり、あとゴミ屋敷とかよくテレビでやってるじゃん。っていうのはイスラエルでは本当にありえないことなの。でイスラエルの場合って家の中はめちゃくちゃ綺麗なわけね。っていうのはさっきも言ったように祝日で人が来たりするから、とにかく毎日家をきれいにし続けるの。ただ問題は外ではあんまり気にしない。っ
っていうのはあんまりポイ捨てとかはしないんだけど、ちょっとしたゴミとかは絶対に拾わないし、誰かが拾うだろうっていうふうに思いがちなの。だから自分は自分、他人は他人みたいな考え方なわけね。これは軽いうんちくなんだけど、日本ってさ、衣替えとかの季節にさ、大掃除をするわけじゃない。実はイスラエルにも大掃除があるので、イスラエル人が大掃除する時っていうのはペサハっていうお祭りの時で、ペサハっていうお祭りを簡単に説明すると、小麦を食べてはいけないお祭りなのね。グルテンを取ってはいけないっていうお祭りなので、イスラエルではハメツっていうんだけど、そのハメツを取っちゃいけないお祭りで、何が面白いっていうと、その期間そのハメツを食べちゃいけないから、家の中から全てのハメツを取るわけ。全ての小麦粉を取らなきゃいけないわけだから、家の中をピッカピカに掃除するわけね。ちっちゃい小麦粉とかが落ちてたらダメだから、もうツヤツヤ綺麗にして、最終的にはイスラエルと日本は真逆な部分、実は似たようなところもあるわけね。というわけで今回この日本とイスラエルの逆の文化について話していったんだけど、ちょっとはイスラエルの文化について分かったかな。あんまりたくさんの量を言ってないから、少し短いんだけど、ただこれでもやっぱ少しの逆のことでもやっぱり違う国のことって分かるなって僕は思うので、今度の動画では日本とイスラエルの似ているところとかもたくさん出していくので、ぜひみんな楽しみにしていてください。この動画についてとかね、質問がある人はぜひコメント欄にお願いします。この動画いいねと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。To see for TV channel with a like。じゃあねー。